皆さんこんにちは。スペースアートダンス TV で今日もエナジー全開、ステップアップを目指していきましょう。この動画は足上げのバリエーションシリーズ実践の2の練習メニューで使っている技術を詳しく解説していきます。足上げにはいくつかの種類がありますが、足を一本にして足上げを行う場合、足の重みとその遠心力でバランスを崩してしまう場合があります。特に初心者の時はバランスを崩さなくするために伸ばしている足の膝を緩めて重みを軽くしようとする傾向があると感じています。しかしこうした体の使い方ではリズムがはっきりとせず、そのシーンだけクオリティが低く見えてしまう。これは頻繁に見る技術不足です。足を一本で扱うと当然遠心力は強くなっていきます。ですのでこれをうまくコントロールするためにノリの技術と掛け合わせていくっていうことは多くの上手いダンサーが取り入れている手法ですし、この辺りを詳しく解説していくとともに軸足のことなど隠れているコツについても触れていきたいと思います。足上げバリエーションシリーズではまとめ解説動画を皮切りに実践編の方を5本お届けしていきます。各実践編に対して体の使い方、コツなどをご紹介する解説編もセットで公開していきますので、実践編プラス解説編ということで技術的にも知識の方もバランスよく向上していただく、そんなシリーズにしたいと思っています。ステップマスターを目指すためにもぜひトライしていただきたい内容です。関連動画は概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV ではダンスレクチャーはもちろんのこと、筋トレやストレッチなど私生活にもお役に立てるような動画いくつもアップしています。チャンネル登録、グッドボタン、通知ボタンまでぜひポチッとよろしくお願いいたします。バランスを保つための工夫はいくつかのポイントがありますが、そのどれが自分に合ってるかを見極めていってほしいなと思います。それではスタートです。5、6、7、レッツゴー。それでは足上げのバリエーション実践編の2解説の方を行っていきたいと思います。今回この足上げのバリエーションシリーズで、足を上げる方法2種類主にご紹介したいと思っているんですが、1つ目は膝をしっかりと伸ばして固定して足を1本で足上げを行う。もう1つは膝を支点にして内や外、後ろへ足を上げていくバリエーション。この実践編の2では足を1本で扱い、上半身を乗り、前乗りだったり横乗りだったり、そして後ろ乗りで感じた方がいい場所なんていうのを掛け合わせながらメニューを行っています。
合計で10個のパートに分かれているんですけれども、前半は基礎編、そして後半はワンステップ入れて戻ってくるっていうのを掛け合わせていますので、後半の方少し応用が効いています。練習していきましょう。私は、拳1つから1個半分ぐらいちょっと開けるようにしています。その方が上体を揺らしやすいし、膝のコントロールもしやすく、体重移動もしやすかったので、私はそのようにしていますが、ピシッと揃えたいという方はこの辺でいいと思います。ただし広げすぎて肩幅ぐらいになるとちょっとね、ワンカウントエンドカウントに対して体重移動が大きすぎるので、開いても拳1個から1個半ぐらいでちょっと調整する、そんな風に考えて皆様ご自身でやりやすいポジションを考えてみてください。さあ、それではパート1に入っていきます。基本的に足は4回上げていきます。これ全部のパート共通です。はい、4回上げていきます。そして方向は前に足を1本で上げていく。そして上げたところが表。ワン、ツー、ワン、ツー。4回で切り替えて、ワン、ツー、ワン、ツー。これがベースとなってきます。さあ、上半身なんですが前乗り使っていきましょう。しっかりとくの字になるようなイメージですので、足を上げたところでアクセントですから、はい、くの字がさらに急になりますね。このような形を、アクセントで感じるようにしてみてください。それではカウントでやってみたいと思います。7、8 and 1、2、3、4 and 5、6、7、8。はい、このように何回かループしてみてください。さあ、パート2です。同じ要領でやりますが、足を上げる方向が変わっていきます。2番方向、そして8番方向に足を上げていきます。今回足のクロスはありませんので、自分の足に対して半径こっち側しか上げないよというふうに考えてください。ちょっと前乗り、斜めになりますかね。斜め乗りっていう言葉は聞いたことないんですが、体をこうちょっとツイストしていただいて、こっちでアクセント取るとやりやすいと思います。人によってはこっちで取りながら足を上げていくっていうことも考えられますので、そこはお好みで自分でちょっとシルエット調整してみてください。ではカウントで7、8 and 1、2、3、4 and 5、6、7、8。さあ、パート3です。パート3、やはり足上げの方向が変わってきます。3番方向、そして7番方向に上げていきます。上半身なんですが、前乗りは非常に相性が悪いので、横乗り使っていきます。足を上げた角度に対して上体を合わせていくように横乗りでアクセントを取っていく。さあ、これを意識しながらカウントでお見せします。せーの、1、2、3、4 and 5、6、7、8。さあ、パート4に移っていきましょう。斜め後ろに足を上げていきます。このような形ですね。はい、で背面方向、膝が曲がりやすいので、しっかりと膝周りの筋肉固めてみてください。乗りは上半身前乗りに変えていきましょう。ではやっていきましょう。じゃあ、斜め乗りといいますか、斜め乗りの方でやってみたいと思います。7、8 and 1、2、3、4、1、2、3、4。正面もやっときましょうか。7、8 and 1、2、3、4、1、2、3、4。さあ、それでは基礎になるところの最後になりますね。パート5です。足は後方5番方向に上げていきます。ここですね。ここです。真後ろでもここです。ここです。意外とお尻に角度が出てしまうとダサいので、頭のてっぺんとかかとまでの直線を意識して、ここでアクセント、ここでアクセントを取るような意識でやっていくといいと思います。それではカウントで7、8 and 1、2、3、4、1、2、3。横でも1、2、3、4、1、2、3、4。さあ、ここからは応用編ということで、パート5つありますけどもね、6から10までありますけど、前から斜め、真横、斜め後ろ、そして真後ろと、これを一歩ずつ出して戻して出して戻してを先ほどの動きと掛け合わせてやっていきたいと思います。ではやり方なんですけれども、パート6からいかせてください。先ほどの足上げの乗りありましたよね。はい、前乗りと掛け合わせておりました。そして足を上げた後一歩踏み出したいのでこちらに行きます。しかしここは裏になってますので後ろ乗りの形になってますね。そして戻ってくる時に前乗りの形になり、
後ろ乗りの形になっていく、この4つが主なループになっています。もう一度ゆっくりとワンエンツーエンワンエンツーエン。ノリってくの字になってる関係で意外とバランスがパシッと取れちゃうので、このまま戻そうとするとしっかり真ん中に戻ってきてしまうんですよね。ですので意図的に足首をこうですね、こうぐーっと蹴るような感じにしてもらって、上げたところからバランスをわざと崩す必要があります。しかしこのまんま、重心線がまっすぐ行ってしまうともう戻ってこれないし、ノリのキープもできないので、しっかりと後ろ乗りのポジションを感じてあげるようにすると、後ろにまだ体重残っていることになりますよね。ですのでお尻を引けばバランスがまた戻ってくると。はい、ポイントとしてはオフバランスの作り方と、そしてオンバランスに戻ってくる、この2箇所がクリアできればずっと永遠とループができることになります。それ全てにおいてそうなので、この後のポイントとして頭に入れておいてください。さあ、それではカウントのループのお話になっていきますけれども、1-8で4回か4回ずつ、やって2-8で切り替えになってきます。お見せした方が早いと思うのでやってみます。1-8、1-8です。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。反対1、2、3、4、5、6、7、8。さあ次パート7になります。同じ要領で斜めに足運んでいきましょう。ですね、斜めに足を運ぶ時ってつま先の向きがまっすぐのまんまで運ぶパターンも考えられるし、つま先が進行方向に対して進んでいくということも、この2種類考えられますよね。どっちがいいということはないんですが、戻りやすいのはつま先を方向に向けた方が戻りやすくなります。つま先で蹴りやすいからですね。これもお好みで選んでみてください。要領はパート6と同じです。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、and 1、2、3、4、5、6、7、8。意外と難しいので頑張ってみてください。さあ、それではパート8いきましょう。横乗り使って足を横に上げるタイプですね。これ一番つまずく人が多いような印象です。ゆっくり1、2、3、4、もしくは4。やっていただければわかると思うんですが、かなり上体が揺れることになります。ここは、腹筋を使ってコントロールするようにしてください。ではカウントでお見せしていきたいと思います。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。これが難しい理由っていうのをちょっと説明すると時間がなくなっちゃいますので、別動画にはなりますが解説編の方で必ず説明するようにしますので、お時間ある時にそちらもご覧ください。さあ進んでいきましょう。パート9ですね。はい、斜め後ろに足を運んでいきます。横よりもね、こっちの方がやりやすいんじゃないかなと思います。でこれも先ほどお伝えしましたように、斜めに向かって前乗りを入れてもいいし、正直にまっすぐ前で持ってってもいいと思います。はい、この辺はお好み選んでください。ではカウントです。7、8、1、2、1、2、5、6、7、8。さあそれではラストパート10になっていきます。後ろ側ですね。後ろに足を上げて前乗りでアクセントでした。そしてオフバランス作って後ろ乗りを感じた方がいいです。そして戻ってきて足をホームポジションに。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8と。実践編の動画ではあるんですけれども、ちょっとしたコツの方をお伝えしていきたいと思います。後半の応用になればなるほどオフバランス使ったりとかしてかなり上体を振ることになりますよね。ですのでこの時にキーハンドって言われている手の、形があるんですけれども、このようにキーを持つような手にしていきます。ただこれ形ですよね。肩視点でブランコのように扱っていくっていうのがセットで使われることが多いです。でこれ何のために、こういう動き方をするかというとですね、前乗りをした時にバランスを助けたり、そしてバランスを、前乗りをやりやすくするためにこういうふうに手を振ります。
そして後ろに行った時に前に戻りやすくするためにブランコでこの勢いをもらってあげて、はい、わかりますかね。もらってあげて体の揺さぶりを助けてあげる効果があると私は考えています。ですので実践編の方ではちょっと強めにキーハンドを入れるように努力したつもりなんですけれども、その辺参考になるかと思います。皆さんも試してみてください。さあ以上で実践編の2、足上げのバリエーションについて解説を終わりたいと思います。皆さんお疲れ様でした。足上げのバリエーション実践の2はできましたでしょうか。今回は足1本の足上げと乗りの技術を掛け合わせました。対して実践編の1では乗りの技術のところをアップダウンに変えています。どちらかといえば今回の乗りの方がやりやすいはずですが、乗りの技術も入門者や初心者の方はちょっと避けて通るという方も多いはずなので、ぜひ今回の組み合わせマスターしておいてほしいところです。それでは簡単に復習していきましょう。足を1本にして扱う技術を練習しました。上半身は乗りの技術と掛け合わせました。足を出す方向によってボディコントロールを微調整してほしいです。足から生まれる遠心力に負けないように適度な力み方を見つけることが重要です。足上げのバリエーションシリーズではまとめ解説動画を皮切りに実践編の方を5本公開していきます。その実践編を体の使い方やコツなど詳しく解説している解説編もセットでアップしていきますので、ぜひご利用ください。実践編プラス解説編で技術的にも知識の方もバランスよくアップしていただく、そんなシリーズにしたいと思っています。ステップマスターを目指すためにもぜひトライしてみてください。関連動画は概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV は皆様がエナジーあふれるダンスライフを送れるように、そして少しでもハッピーにつながるように動画を作っていきたいと思っています。チャンネル登録、グッドボタン、頻度高く更新もしていますので、ぜひ通知ボタンまでポチッとよろしくお願いいたします。いつもご視聴いただいている皆様、本当にありがとうございます。最近近年本当によく思うんですけれども、乗りの技術が苦手な人増えてるような気がします。最近のスタイルでは確かにあまり見なくなったなという印象なんですが、このボディコントロールって結構大事だと思います。第一に体への負担が軽減できること、第二にバランスが保ちやすくなること、第三に体を誘導することに使えたりすることと、メリットはたくさんあるんですが、年々苦手だなっていう人が増えてるような気がします。もしよかったら各種ノリを練習できる動画もアップしていますので、ご自身の引き出しを増やす意味でもトライしていただけたら幸いです。音楽を感じられるし、すごく楽しいリズム取り、これがノリなのでぜひトライしてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。